でやっぱりこれからは観光の育苗だけではなかなか面積も増やせてはいけないんで、それで試験的に鉄直を試みてたんですけども、なかなかそれを発芽まで完全にうまくいくにはすごい辛労というかかえって、苦労もいるので、それに代わるべきものはってことで、ヤンマーさんの推奨してくれた蜜苗に取り組みました。最初ちょっと心配したんですけども、全然心配することもなく捕食もしませんでした。だから、他の観光の育苗と同じでした。今回やったのが30アール弱ですんで、田植え機には24枚乗りますんで、もうほとんどない次はもう全然必要ありませんでした。管理はほとんど観光と変わらないでやってましたんで、直播とかそういうのと比べてずっと楽でした。いい点は観光と収量はほとんど変わらないかったです。あと特別問題の点っていうのは何もなかったです。将来的にはそうしていった方がいいかなと思ってます。育苗のハウスの問題とかそういうものを全然入れていくと、面積を増やしていくにはやっぱり蜜苗にしていかないと、今の育苗をするのハウスとかその点を考えるとその方がいいと思ってます。できますね。はい。結構この地区じゃなくて、他のメーカーさんのやつを使っている人たちもヤンマーのあの技術はいいってことで、鉄直をやろうかなとは思ってたんだけど、やっぱこっちの方がいいんじゃないか。それであれば今までの自分の技術と育苗施設でできるんで、田植え機さえ考えればもう、あと他の機械は育苗地は種まき地は2回通せばいいだけであって、それを考えると蜜苗の方が安心してやれる。これから普及して面積拡大もしていけるんじゃないかなということで言ってます。